ハロー、桜星シアンです。大乱闘スマッシュブラザーズスペシャル、ともしびの城の実況プレイを始めてまいります。お次ランドマスターです。行きましょうか。よし、ようやくファルコもね、ランドマスターから卒業されたみたいですし、もう一丁前にもう切り捨てましょうか。ほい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 、ほらほら、あんま調子乗らんようにな。そこ、ほいほい、そこ、よし、これ、ルーティを決めれるかな。決めれたら嬉しかった。よし、よいしょ。おら、よっと。オッケー。メテオ決まりました。ファルコはこのメテオが比較的やりやすいから、楽しい。さて、お、おー、6万ダッシュじゃん。時間制限ありだな。オッケーオッケー。ジャンプ力ダウンですね。なんでなんで、そのジャンプ力ダウンなのかな、ロックボールナットは。まあ、確かにロックボールナットは、とあるパワーアップアイテムつければ、ジャンプ力上がるようにはなるんですけど、この状態で戦うのか。これ、これ、これ。このアイテムか。これ、これ。跳ね返して。OK。これ、よし。ほい、そっちか。ほい、これと。OK。リールシールド保持できなくなったみたいですからね。よいしょっと。これ、ほい、ほい、これと。よいしょっと。ダメか、下スマやった方がよかったか。これ。ほら、うわうわ、スマートボム。ほい、ほい、ほい。いいや、はい。ほい、そう。危な。よいしょ。危ない危ない。ほい。待って待って。よし。ほい。いや、無理か。やっぱこれ密着しないと全然当たらんな、これ。待って待って、危ない。これ 100% でマグマ乗ったらダメージ食らいますからね。ほい。ほい。こっち来い。ほい。痛い。よしって、そういうの。ふう。当たってしまった。ここ。よし。ほーれっと。あ、逆だ。食らい上がれ。受けられた。ほらやっと。ぜーい。ほらやっと。はい、オッケー。オッケーじゃない。ほら、オッケー。ほらやっと。はい、オッケー。さあ、移りは、こいつは上なりえば。それか、その、爆弾で自滅なんてことはないか。自滅した。なんか、ラッシュコイル出して自滅したぞ、こいつ。よし、次。次はマスターさんですね。何こいつは。巨大化した相手か。巨大化って言うと大体キングクルールですよね。うん、そうかそうか。こいつから何を襲われてんだろう。体力多いな、しかし。まあ、時間はないようですから、これでちびちびやっていくのもありですね。絵的にはだいぶつまらないかとは思いますが。そうですね。じゃあ私がファルコを使うようになったいきさつにも話しましょうか。まずい、これ。うっておい。まあ私ね、ミュウツーをよく使ってたんですよ、フォーでは。それこそ射撃をしながら相手の攻撃を封じつつっていうやり方の戦法が結構好きだったんですよ。まあそんなこともあって、まあ、フォーでもファルコはちょいちょい使っていたんですけれども、まあこれで使ってみたら、まあ案外悪くねえなと。なんだろう、スペシャルに入ってから、スピードアップしたんで、いろいろ攻撃やらも、あとメテオも決めやすくなりましたし、ということで使っていたんですけどね。まあちょっと行ってみましょうか。ガオーグオーグルオー。ああ、なるほど。よくわかりませんでした。何かしら重さが増えるやつ、増えてもいいやつなんかあるかな。重さ減少か。まあいや、適当にこいつでもやっておくか。300スペシャル。くじゃー。このクレードってあれですかね、ブリースタ新聞に出てくる地形回転させるやつですかね。
あんまよく分かってないですけど、間違えた。さてファイター買いますか、そろそろ。そうですね、私が使っていないファイターで誰かいたっけな。ダックハントって使いましたっけ、自分わかんないですけど。どうしよう。あ、トゥーミルクは使ってないですね。ちょうどその、カミトラ2ですからね、ユガって。しかし、イカを選ぶあたりかな。横ひさざっていうことはローラーか。なるほど、絵描きだからか。おい。おい。あんま使ったことないですね、トゥーミルクって。ほれ。ほい。ほれっと。まずは一体。ほい。ほい。ほい。うお。ほい。あ、やばい。ほいしょ。そこ。そうだ。こうやって下にやれば、ちょっと反射させることができましたね、確か。ほれっと。お、ちょうどいいものが。ほい。オッケー。そこまで苦戦はしませんでしたね。飛び道具があれば、うん、そこまで、浪することはないかな。うん。さあ、お次。次は氷か。なんだろう、これ、どっち行けばいいんだ？あ、ここから入り口に戻れるんですね。なるほど、こっちにもまだまだ通路があると。これ、だいぶ時間かかるぞ、本当に。そうですね、このエリア終わったら、うん、他のエリアはすっ飛ばしましょうか、次。うん、そうでもしないと続かんわ、これ。ファイターはキングクルールか。ああ、そうか、これあれだな。そう、キングクルールが動かないんですよ。その代わり、ギラヒムが護衛してくるんですよ。まあ、ですから、アシストキラーがつけれるものにがいいんですけれども。で、その上、ギラヒム素早いんでね、なるべくこっちも素早いキャラでいきたいんですけれども。ゼロ三いっとく？で、アシストキラー合いますね。よし。まあ、言って、ゼロ三のまま使ったことないんですけどね、自分。おい。どこだ？どっちか。おいしょ。おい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 。やばい。ほら、橋が。ほれっと。おい。あ、そうか。これ、攻撃力あるんだったら、オッケーオッケーオッケー。よーし。確か、昔倒したときは、その、ギラヒムを一旦倒してから、もう、スマッシュ攻撃連発でやってた記憶はありますけども。まあまあ、これだけ火力あるんだったら十分だ。これ何？真実を語る者、そなたの助けとならん。真実？ああ、何かしらスピリットがいるのかな。で、こっちもいいのか。こっちは？薬剤ガノン。薬剤ガノンもいいのか。大麻の剣、闇を切り裂く。あれかな？これファイター画面で何かしら変えてやけばいいのかな？それかスピリット？まあいいや。ひとまずこっち行きましょうか。あー、ナバールか。なんだっけ、暗黒竜はちょっとだけやったことあるんですけれども。仲間の仕方とか全然わからなかったんで、うん。毎回倒してましたね。後ほどのシーダを仲間に、シーダを加えておけばいいっていうのはわかったんですけどね。よいしょ。ほい。ほい。まれ。で、このキルソードの元ネタもナバールですもんね、確か。ほら。ほい。無理か。ほい。ほい。待った。ほい。ほい。ほい。どうやると。オッケー。
これ吹っ飛ばせばいい。体力削らなくても。よし。まあ、しかし原作でもキルソードなかなか強かったですからね。大抵なんかピンチになったキルソードで、切らせておけば、どうにかなってましたね。タッタッタラッタッタラッタッタッタラッタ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 ンってな。なんでいきなりサリアの歌になったんだ？霧か。じゃあ霧無効にして。てか、リンクもあんま使ってないからな、俺。もうクッパでも使っておこうか。クッパの方がまだ自分扱います。よし、来ますか。キリア無効化しておいたんで特に悩ませることはないはず。ほれっと、あ、つられた。よいしょ。ほれっと、え、つられたよ。ほれっと、ほれっと、せい、ほれっと。これで吹っ飛ばない？吹っ飛ばんか。ほれっと、オッケー。よいしょ。ほい、海か。これ投げて、やばいやばい。これ残機2つあったらな、道連れもできたんだけどな。あんま道連れって言っちゃいかんか。でも早いな、これ。いろいろスピード、なんだっけ、スキルツリーで強化したってのもありますけど。ほらヘッド。お、これで止めたな。よし。やりました。次はこれ何？東、南、そのまま南、見えざる道がそなたをいざなう。東、南、そのまま南、何のことだ。とりあえずこちらとしてはファイターさえ解放できればいいんだけど、これどうやっていくんだろう。ちょっとどっちだ、こっちか。お、耳っていうか、自分にダメージが加わっている状態ですね。で、特定のポケモンはこれ耳っていうを呼び出すんですね。よせー、でも無理なんだよな、これ。でー、ほい、よいしょっと、やばい、おれっと、オッケーオッケー。こういう、なんだろう、あんまり長期戦に持ち込みたくない、バトルの時はクッパが非常に役に立つ。ガノンドローフでもいいんですけどね、今ガノンいないんで。え、これ何？あ、スピリッツポイントか。これは？あー、レックスかー。こいつ結構難かった記憶あるんよね。炎の床向こうにして、そう、これはあのシュルクとルキナがいるんですよね。カルナのつもりなんでしょうかね。いや、カルナじゃねえか。なんだっけ、自分、ゼノブレード2はやってないんでね。ほい。ほい。やばい。ほい。ほれ。ああ、そんなに炎がいいんなら、こっちも炎を当ててやりますよ。ほい、ほい、ほい。ほれ。ほら、いいか。ほれ、オッケー、やりました。そういえばゼノブレイドの主人公って炎属性なんでしたっけね、確か。あ、そうだ、もう名前思い出した。ホムラか。確かホムラのスピリッツも確かルキナ使ってたんだっけ、確か。これ上行けないのかな、やっぱり。メインファイターを倒せば勝利か。よし、じゃあ、キリムコを選択して。このフレーズ初めて聞くな。新しくアレンジされたやつか。オースタルキッドさん、久しぶり。はい、倒しました。いや、偶然です。マグリです。タッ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 、よしとこう。これ歌ったらずれるんやな、画面が。
あ、シークの帽子ここで手に入るのか。いや、今シークの帽子なんてどうでもいいけど。どうすればいいんだろう、ここ。さて、タイニーコングということは、まあ、ディリーですけどもね。うい、うい。え、何これ。クラッピュークロップだっけ、忘れたけど。あのアニメあ、思わぬ事故が発生してしまいましたが、これっと、来れるもんなら来てみなよ、これっと、しかも風吹いてきよった、ほれほれほれっと、危なっ、くー、やりづれえ、これそのまま流せればいいのに、ほれっと、よし、ほい、すごっ、ダメか、またいつちっちゃくなった、ほれっと、すごっ、すごっ、うっ、うっとうしい、オッケー、そうか、だからタイニーなんだな、あのちっちゃくなるやつ、そうですもんね、確か。でも確かタルジェットレースでしたっけ、確か別のゲームではもうタイニーとは言えないくらい急成長してるのもいますけどね。さてファイター別のにしましょうか。あ、そうだ、パックンフラワー使ってみましょうか。そういえばパックンフラワーが追加されてからもあんまやってなかったですからね。まあせっかくですからパックンフラワーがどんなのかも、まずはチャージ、危ない、そこで毒毒毒毒言えばこれ最大で50止まります、よいしょ、で横手をガブガブできます、よいしょ、よし、でこの鉄球にはダメージ判定がありまして、こうやって こうやって落としてもダメージ判定が残りますね、よいしょっと。掴んで、よいしょっと。ほれっと、ダッシュ声です。OK です。よいしょっと。これだけでもだいぶダメージ喪失になりますね。よいしょっと。これ、この、これ、これは、なんだろう。パックンフラワーの口元に一番近くに近いほど、飛距離が伸びます、これ。こんな感じ。これをいかに有効活用できるかどうかが、バックンフラワーを使う上での、なんだろう、分岐路と言いますか。これうまいこと使う、空中でも出せるんでね、追撃にも使えますし。で、これどうすればいいの？わからん。まあいいや、とりあえずミスターエル倒しておきましょうか。ミスターエルも懐かしいっすね、これ。スーパーペーパーマリオでしたっけ？友達から借りてやりましたもん。まずはチャージして。よいしょ。よくわかってらっしゃるな。よいしょっと。ほい。お前。お前この野郎。ニュートラル A は百裂攻撃となってます。よいしょ。おい、そこ、おい、おい、おい、で、もうちょい溜めときましょうか。痛い。ちなみに下 B この攻撃です。伸ばせます。これやってる最中はスーパーアーマーなんでね。いくら食らおうが大丈夫。こうやって、さってやるのもいいですし。まあでも今のうち行くなら、これでサッと出せば。倒せるんですけどね。こっちの方が安全っちゃ安全ですね。よし。さあ、迷いの森の謎が全く解きませんね。あ、でもファイターいるな、この辺り。まあ、とりあえず、この辺りのファイターも解放しておきますか。じゃあ、今回の実況はこの辺で終わります。ご視聴ありがとうございました。また次回もお楽しみに。アディオス。